カエルの楽園が、地獄と化す日という飛鳥新書さんから発売されたばかりの百田さんと関根さんの、今日はね、見てください、ものすごいファンがおいてね、お集まりいただきまして、いやほんでね、朝8時ぐらいはおっさんばっかりだったのに、なんか可愛らしい女性が何人もいらしてね、嬉しいですね。やっぱり朝おっさんばっかりやって僕言うたんで、やっぱりテレビ見てる人がいかん、これは私たちはいかなあかんと思って来てくれるんじゃないかなと思いますね。ありがとうございます。すみません、言うてみるもんです。ちなみにね、せっかくもうねずっと持っていらっしゃって手疲れませんか、大丈夫ですかね。純駆動書店の大阪本店さん3階で11月26日土曜日の14時お昼2時からね、純駆動書店の大阪本店さん3階で百田さんと関根さんのこちらのご本のサイン会がございますんで、ファンの皆さんね、ぜひもうこれはせっかくですから申し上げましょう。純駆動書店の大阪本店さん3階です。大丈夫かな、こんな大々的になったらまた爆破予告があったかな。僕もサイン会爆破予告があったんですよ、一回。もうさすがにそれは兵庫県警50人来てね、えらい騒ぎやった。でもおそらく自分と白田先生両方サインできるのはこのサイン会ですよね。ですか。だったら余計ね。両方揃って2人揃ってサインできる。ちなみに熱心な読者の方は習近平が中国共産党を殺す時って関さん、このタイトルもすごいタイトルですね。出版社つけたタイトルですから。あっちの方ね、漢民族こそ歴史の加害者とあれも絵本でした。この方の話をちょっとさせていただきます。これはですね、私のカエルの楽園という本を書きました。で、これを読まれた関根さんがある時、私のところ電話くれてですね、百田さん、カエルの楽園はすごいと。これはもう予言書やと。最初読んだ時にはこれは予言には、こんなお前予言にならないだろうと。これ2月に発刊したんですけど、その後3月、4月、5月、6月とですね、どんどん日が経つにつれてですね、私のこのカエルの楽園に書いてることがどんどん実現化していったんですね。で、これは関根さんは、これは非常に恐ろしいことやと。この予言をなんとか予言の人にしないためにはどうすればいいのか、百田さんと対談したいということで、声かけていただいて、それで、大阪のホテルで2日間、8時間にわたって対談したんですよ。非常にスリリングでエキサイティングな対談でした。私もいろんな人と対談しました。今まで対談本も今まで3、4冊出したんですが、はっきり言いまして、これほど興奮して、あるいは、刺激を受けた、あるいは勉強になった対談もなかったです。非常にありがとうございます。いや、こちらこそ。いや、私もね、対談終わったところで、もう人生で初めて気力をもう使い切ったような。性も根もみたいなところあともうボード、あと翌日はもうボードしてただけ、そういう。非常に、というのはね、やっぱり真剣に、もうおそらく私も百田先生も自分たちの知力、知識、総動員してね、真剣に日本にとっての最悪のシナリオ、もし万が一そうだったらどうなるかっていうね。考えたんですわね。カエルの楽園はあくまでフィクションでしたけども、いわゆるカエルの楽園がもし現実に起こるとしたらどうなるかというような、そういう話なんですね。で、しかもですね、今現代だけはなしに、もう過去何百年も前にも遡ってますよね。つまり中国の歴史、中国人のものの考え方、中国の対外政策、そして、いわゆる人民解放軍、それから近代の人民解放軍、それから中国共産党の歴史、もうこういうことまで、もちろん、今現在、チベットとウイグルでどんなことが行われているかという、そういう話まで全部書いてますね。というのはね、我々は当然ね、日本が民族の未来、新時代、この素晴らしい民族をぜひ永遠にね、この東南アジアに生きていく、そういう新時代。しかしね、やっぱり真剣になればなるほどね、このシミュレーションしていくとですよ。もちろん最悪の場合ですよね。場合によってですよ。もし下手すれば、もしちゃんとしなければ、我々が破滅を迎えるということが全く不可能ではないということを、むしろ我々の戦術を覚えながら認めざるを得ないということが非常に苦しいですよ。我々にとって苦しいですよ。要するに理性で真剣に考えた結果、場合によってこの民族が破滅する可能性がひょっとしたらあり得るという可能性に気がついたということは我々にとって本当に苦しい。でもね、苦しいですけどね、やっぱり多くの人々でそれを分かっていただきたい。分かったことが、要するにそうならないための
出発点。そうなんです。結局はね、関谷さんおっしゃるように分かったことが、最初のスタートラインと。これね、実はこれマスコミ批判もすごくありまして、日本のマスコミはですね、そういう情報は全部知ってるにもかかわらず、その国民に危機感を一切持たせないんですよね。どう考えても、もうそれまでのデータを見ても、与えられた事実、与えられたデータを見ると、もう当然危機感を持って叱るべきなのに、もう危機感をとにかく与えないことをしてるんですね。朝日新聞もそうなんですが、一番ひどいのは沖縄の新聞ですよね。沖縄の新聞はとにかく、もうこれは危機ではないんだ。これは危機ではないんだと。これを危機と考えてはいけないという、このキャンペーンをずっとやってるんですよね。じゃあ何が言いたいかというと、さっき香港の人々の話も、チベット人の話も同じですよ。要するに、しまっただと分かった時点ではもう遅すぎるんです。だからそうならないためには、我々これからどうすべきなのか、この本が一番言いたいところですよね。私、ほんで、これで、関谷さんに相当教えられて勉強になったんですが、中国が今、生存空間ということはですね、これ中国のもう政府ではもうしょっちゅう語られる言葉らしいんですが、中国には生存空間がないんです。中国は今もう人が住めない国にどんどんなってるんですね。ですから今中国はもちろん流動人口、農民口と言われる農村戸籍の人、これだけで7億8億言われる。それから無戸籍者、これもだいたい1億以上言われている。それから、いわゆる職のない人、そういう人はもう中国を全土こう流動していくわけですが、これだいたい2億何本言われてます。で、こういう人たちの国内問題、この不満が爆発して政権が倒れると中国がえらいことになりますので、また大虐殺が起こります。ですから中国はもうそれのためにもその国外政策をせなが、外地に打って出なが、あともう一つは生存空間がないですから、生活できない中国人をいかに海外に送り込むかという、もういろんなことが重なっててね。で、しかも海洋国家としてもうどんどんその軍備を増強している。関谷さんも書いておられますが、今20世紀になって、これほどある意味、イスラム国という問題はありますけども、すごく平和な時代になってるんですよね、今。ところが、にもかかわらず、異常な軍拡ですよね、軍備増強。これ一体何のために送られてるかなんですよ。つまり今中国にとって一番安全な時代です。中国に攻め込もうとする国はどこにもない。そう。つまり中国は一切脅威がない。多分他からの脅威が一切ないんですよ。それまで中国がいろんな脅威が持ってた。それは今中国に攻め込むという国がどこにもない。だから中国は今すごく安全で、もう中国を脅かす国はどこにもない。そうなってくると、本来は軍縮に向かうはずなんですよ。軍備をどんどん減らしていく脅威がないからね。にもかかわらず、もう強烈な勢いで軍備をしてる。これ一体何のためかよ。つまり自国防衛のためじゃないんですよ。侵略のため。はっきりと言って中国は侵略する。でその中国の侵略で最も中国が欲しい国、周辺国の中で中国が一番欲しい国が日本なんです。そういう結論にならざるを得ないんですわね。日本には中国が欲しがるものが全部ある。技術、資金、いろんなものがあるんです。だからこれはフィリピンでもカンボジアでもマレーシアでもないもんが日本にはあるんですよ。それがその沖縄独立ちょっとね、見出しだけ言いますね。1章から5章まであるんですが、この見出しだけ言います。細かい見出しもあるんですが、見出しの大まかな見出しだけ。第1章。戦わずして尖閣を奪われるシナリオ。第2章、中国はなぜ日本侵略を企むのか。第3章、チベットウイグルで見た恐ろしい支配の実態。第4章、沖縄独立を足がかりにした侵略。第5章、日本が中国に占領されるとき。いや、みんな、例えば第1章みんな信じないかもしれません。就是戦わずにして尖閣を奪ってしまう。しかし実際シミュレーションしてみると、そういう可能性が十分あるんです。しかもそういう可能性を実現させるのは中国軍の力だけではない。実はもしそういう可能性が起きてしまうということであれば、それを可能にしてしまうのは日本のマスコミも、日本の国内のいろんな勢力も、それに
加担した。だからこそ、そういうシナリオはね、あり得るっていう。いや、問題はここが日本の抱える一番の危機です。要するに、日本が直面している危機が中国人民解放軍だけではない。日本の中で、結果的に人民解放軍の日本侵略を、まあ、手伝うと言ったらちょっと語弊になるかもしれない。要するに、結果的に手伝う。結果的に助力してしまう、そういう、ある。それが日本の一番。例えばね、尖閣を、まあ、仮に中国に奪われたとしましょう。あるいはその尖閣の領有をめぐって、中国軍と日本の自衛隊が戦わざるを得ないような状況になったとしましょう。で、その時にですね、本来は日本のマスコミ、日本の世論がですね、政府を後押しして、何としても尖閣を奪われてはいけない。何としても尖閣を、中国から守らないといけない。そのためには、まあ、残酷な言ってます。そのためには、自衛隊が血を流してでもこれは守らないといけないという、こういう世論は、本来は必要なんですけども、おそらく日本のマスコミはですね、そんな誰も住んでない無人島あたりでそんな風に戦って、自衛隊の隊員たちの命が奪われるということはこれは良くないことである。まして自衛隊がそこで中国軍と戦えばこれは全面戦争になる可能性もある。そうすると日本は核を持たない、中国に核を撃ち込まれる危険もある。そうすると誰も人が住んでないこの島を奪う、その島を争うために日本国民が多く死ぬことになるかもしれない。だから島ぐらいいいじゃないかと。島ぐらい中国にやればいいじゃないか。そんな島は島ごときで争って、自衛隊員も死ぬ、あるいはそして、日本の国民の一般市民も多く死ぬ、そして世界が大戦争になってしまう。そんなバカなことやめようという、こういうキャンペーンを日本のマスコミは絶対やってきます。絶対やってきます。昔日本の総理大臣だって人命が地球より重いという名言が発したでしょ、じゃあそうなるときね、もし尖閣の時にね、場合によって日本の政治家、マスコミが人命は尖閣よりさらに重いですよ。地球より重いものは尖閣よりさらに重いという話になる。じゃあそれね、もしそうなると場合によってそれ日本侵略の第一つの突破口になってしまう。というのはここからいろんなシミュレーションがあるんです。そう考えると、簡単に尖閣は戦わずして奪われる可能性高いですよ。たとえ自衛隊員が何人死のうとも、何としても尖閣を守るんだという、こういう世論が果たして日本に生まれるかどうかなんですよ。はい。これはもう、その逆の世論が生まれる。自衛隊が戦うをまず、総理大臣が防衛出動命令だと。しかし、総理大臣の後押しするのは国民です。そうですよね。だからそう考えるとね、大きな尖閣が簡単に奪われる可能性あるんですよね。さあ、尖閣がもし奪われたら、これ実は大変なことで、地政学的に尖閣っていうのは、台湾と沖縄、それから沖縄の米軍基地、両方に睨み返しますから、中国は早いですよ。もし尖閣が仮に中国が取れば、もの2、3年も経たないうちに、ここに強大な軍事基地ができます。はい。もう潜水艦基地もできるやろうし、戦闘機の離発着できる、そういう滑走路もできますし、そして、ミサイル基地、つまり米軍、沖縄を睨むようなミサイル基地もいっぱい配備されます。いや、それ以上言ったら、出版社が文句つけてくるんですよ。それ以上言うなんで。ここで内容全部ね、おっしゃると。でもこれもまだ一部ですからね。これ第一章ですからね。はい。さあ、本当にね、そうやっていろいろ二人が揃って考えていたら、まあ、怖い。はい。ここから先はもちろん未読の方はね、お邪魔になるといけませんので、沖縄が、もしも、仮にですよ、その独立などというような形になったら、その後の展開がどうなるのかという、そこから先はもうページをめくる手がね、ちょっと。いや、これは、肌寒くなってくることは、もちろん僕ら、受け合いですのでね。出した本やから一冊でも売れてほしいんですが、これはね、僕は本当思うのは、日本の政治家にみんな読んでもらいたい。それとマスコミで働いてる人にみんな読んでもらいたい。そして今テレビに出てるようないわゆる文化人とかコメンテーターの人にも全員読んでもらいたいですね、これ。はい。アベマの視聴者の方からは読んでほしい人が読まないなんていうね、お声も届いておりますがね、今こそ改めて百田直樹さんと関平さんの対談集「カエルの楽園」が地獄と化す日、飛鳥新社から絶賛発売中でございます。絶対
対にこれは満足させます。満足という言い方だけど、これはね、皆さんに危機感を持ってほしい。はい、これ読んだ人はね、もう本当にもちろん買ってもらいたいですけど、もうただでもいいから、ただであれだけ言いませんけど、もう回し読みでもいいから、もう本当に読んだ人はね、もう友達とか家族とか恋人とか、そういう人にもう回し読みでやってもらいたい。皆さんお願いしますね。はい、ぜひね、最後にもう一度。ここで皆さん買ってくれて、みんなもう本持ってくれてあるからね。嬉しい。はい。外国人の方も。お母さん買ってますか？持ってますか？持ってない。開きまへんとな。はい。もうすぐ買えなあれ、もう。はい。これからお読みになられる方ですから。はい。カエルの楽園が、地獄とカスヒという飛鳥新書さんから発売されたばかりの百田さんと関根さんの。今日はね、見てください。ものすごいファンがいてね。お集まりいただきまして。いや、ほんでね、朝8時ぐらいはおっさんばっかりだったのに、なんか、可愛らしい女性が何人もいらしてね、はい。嬉しいですね。やっぱり朝、おっさんばっかりやって僕言うたらね、やっぱりテレビ見てる人は、いかん、これは、私たちはいかなあかんと思って来てくれるんじゃないかなと思いますね。はい。ありがとうございます。すみません。言うてみるもんです。はい。ちなみにね、せっかくもうね、ずっと持っている人、手疲れませんか？大丈夫ですかね。純駆動書店の大阪本店さん3階で、11月26日土曜日の14時、お昼2時からね、純駆動書店の大阪本店さん3階で、百田さんと関根さんのこちらのご本のサイン会がございますんで、ファンの皆さんね、ぜひ、もうこれはせっかくですから申し上げましょう。純駆動書店の大阪本店さん3階です。大丈夫かな？こんな大々的になったらまた爆破予告があったかな。僕もサイン会爆破予告があったんですよ、一回。もうさすがにそれはない。兵庫県警50人来てね、えらい騒ぎやった。でもおそらく自分と白田先生両方サインできるのはこのサイン会ですね。ですか。だったら余計ね。両方揃って2人揃ってサインできる。はい。ちなみに熱心な読者の方は習近平が中国共産党を殺す時って関根さん、このタイトルもすごいタイトルですね。まあ出版社つけたタイトルですあっちの方ね、漢民族こそ歴史の加害者とあれも絵本でした。はい。この方の話をちょっとさせていただきます。はい。これはですね、私のカエルの楽園という本を書きました。で、これを読まれた関根さんがある時、私のところ電話くれてですね、百田さん、カエルの楽園はすごいと。これはもう予言書やと。で、最初読んだ時にはこれは予言には、こんなお前予言にならないだろうと。これ2月に発刊したんですけど、その後、3月、4月、5月、6月とですね、どんどん日が経つにつれてですね、私のこのカエルの楽園に書いてることが、どんどん実現化していったんですね。で、これは関根さんは、これは非常に恐ろしいことやと。この予言をなんとか、予言の人にしないためにはどうすればいいのか、百田さんと対談したいということで、声かけていただいて、それで、大阪のホテルで2日間、8時間にわたって対談したんですよ。まあ、非常にスリリングでエキサイティングな対談でした。私もいろんな人と対談しました。今まで対談も今まで3、4冊出したんですが、はっきり言いまして、これほど、興奮して、あるいは、刺激を受けた、あるいは勉強になった対談もなかったです。非常にありがとうございます。いや、こちらこそ。いや、私もね、対談終わったところで、もう人生で初めて気力をもう使い切ったような。生も根もみたいなところあともうボード、あと翌日はもうボードしてただけ、そういう、まあ非常に、いや、というのはね、やっぱり真剣に、もうおそらく私も百田先生も自分たちの知力、今生存空間ということはですね、これ中国のもう政府ではもうしょっちゅう語られる言葉らしいんですが、中国には生存空間がないんです。中国は今もう人が住めない国にどんどんなってるんですね。ですから今中国はもちろん流動人口、農民口と言われる農村戸籍の人、これだけで7億8億言われる。それから無戸籍者、これもだいたい1億以上言われている。それから、いわゆる職のない人、そういう人はもう中国を全土こう流動していくわけですが、これだいたい2億何本言われてます。で、こういう人たちの国内問題、この不満が爆発して政権が倒れると中国がえらいことになりますので、また大虐殺が起こります。ですから中国はもうそれのためにもその国外政策をせなが、外地に売って出なが、あともう一つは生存空間がないですから、生活できない中国人をいかに海外に送り込むかという、まあもういろんな
ことが重なっててね、でしかも海洋国家としてもうどんどんその軍備を増強している、関谷さんも書いておられますが、今20世紀になってこれほどある意味、イスラム国の問題はありますけども、すごく平和な時代になってるんですよね今。ところがにもかかわらず異常な軍拡ですよね、軍備増強。これ一体何のために行われてるかなんですよ。つまり今中国にとって知識総動員してね、真剣に日本にとっての最悪のシナリオ、もし万が一そうだったらどうなるかっていうね、考えたんですわね。カイロの楽園はあくまでフィクションでしたけども、いわゆるカイロの楽園がもし現実に起こるとしたらどうなるかというような、そういう話なんですね。で、しかもですね、今現代だけはなしに、もう過去何百年も前にも遡ってますよね。つまり中国の歴史、中国人のものの考え方、中国の対外政策、そして、いわゆる人民解放軍、それから近代の人民解放軍、それから中国共産党の歴史、もうこういうことまで、もちろん、今現在、チベットとウイグルでどんなことが行われているかという、そういう話も全部書いてますね。というのはね、我々は当然ね、日本が民族の未来、新時代、この素晴らしい民族をぜひ永遠にね、この東南アジアに生きていく、そういう新時代。しかしね、やっぱり真剣になればなるほどね、このシミュレーションしていくとですよ、もちろん最悪の場合ですよね。場合によってですよ、もし下手すれば、もしちゃんとしなければ、我々が破滅を迎えるということが全く不可能ではないということを、むしろ我々の戦術を覚えながら認めざるを得ないということが非常に苦しいですよ。非常に我々にとって苦しいですよ。要するに理性で真剣に考えた結果、場合によってこの民族が破滅する可能性がひょっとしたらあり得るという可能性に気がついたということは我々にとって本当に苦しい。でもね、苦しいですけどね、やっぱり多くの人々でそれを分かっていただきたい。分かったことが要するにそうならないための出発点。そうなんです。結局はね、今関谷さんおっしゃるように分かったことが、最初のスタートライン。これね、実はこれマスコミ批判もすごくありまして、日本のマスコミはですね、そういう情報は全部知ってるにもかかわらず、国民に危機感を一切持たせないんですよね。どう考えても、もうそれまでのデータを見ても、与えられた事実、与えられたデータを見ると、もう当然危機感を持って叱るべきなのに、もう危機感をとにかく与えないことをしてるんですね。朝日新聞もそうなんですが、一番ひどいのは沖縄の新聞ですよね。沖縄の新聞はとにかく、もうこれは危機ではないんだ。これは危機ではないんだと。これを危機と考えてはいけないという、このキャンペーンをずっとやってるんですよね。じゃあ何が言いたいかというと、さっき香港の人々の話も、チベット人の話も同じですよ。要するに、しまっただと分かった時点ではもう遅すぎるんです。ただそうならないためには我々これからどうすべきなのか、この本が一番言いたいところですよね。私ほんでこれで関谷さんに相当教えられて勉強になったんですが、中国